あ、どうもすみません。古島さんと話したんですが、今日お伺いするかということで。こちらでは伺ってないんです。いや、1週間前にお伝えしてます。古島さんと健和さん。全部よく分かってるんですよ。邪魔するということで。そうそうそう、責任者の方で何か受け取っていただければそれでいいんですが、福島さんじゃあ携帯で話しましょう。ラブ何言ってるの、国際的センターというかね、対策の問題。はい、失礼します。なんだ、びっくりした。はい、失礼します。ご常任の所有者で会場の。はい、会議室どこだ。いないのしょうがないから。私は特定避難官庁支店、南相馬市で、八つの行政区のこの特定避難官庁支店に指定されているんですよ。その人たちで今日いろいろお願いに参りました。特定緩衝支店の指定解除は、隣接する飯舘村や小田学と同時期としてください。解除後の保障についても同等としてください。2つ目、特定避難緩衝支店を抱える地域の国による現地視察はようやく始まったばかりであります。国はもっと地域住民の声と地域の実情に目を向けてください。3つ目、希望する地域住民に被爆者手帳に準ずる権利付き手帳を交付すること。以上、南相馬特定避難緩衝地点地区住民2110筆の署名を添えて提出をいたします。対策本部長、それから経産大臣の宮田さん、対策本部長に大変で一つ何とこれお渡しに入ってるんですが、よろしくお願いいたします。これ同じ分が中に入ってますので、そんなことどうぞよろしくお願いいたします。もう一つ大きな要請ですね。今日責任ある者が今、はい、南相馬の方に、いや、ご承知の通り、はい、清掃がもう始まっておりましてですね、行っておりまして、戻り次第ですね、お出していただいたものについてはですね、確かに申し伝えさせていただきますので、今日福島に来まして、事前にもう1週間前ですかということで伺いますよというようなことで、連絡を入れておりましたが、対応のまずさ、全然ドアを開けてくれないんですね。我々を何と考えているのか、バカにしているという、それで住民支援班の2名の方は南相馬に行っていると、その方にも事前に連絡しておったわけですよね。それにもかかわらず我々がこうして来るということについては全然無視、もう本当に怒りをどこにぶつけたらいいか分かんない状態で今日はおります。我々の地域は今度は国はホットスポットになっている対象になっている生態だけは掃除しますということを言ってきております。それで我々要求しているのは地域全体を、子どもたちがどこに駆け回っても低い放射能の値にしてくださいよと要望しているわけです。本当の一部分だけをその除染掃除をやって下げて、そしてなんとかごまかしてしまうというような考え方で国はおります。で、この資料の中にもいろいろとありますけれども、本当にこの状態で子どもたちを介してその地域で生活させて安全なのかと
いうことなんです。チェルノブの原発でもそういう低線量被爆ということで、今2年3年4年ぐらいではあまり出てないかもしれませんけれども、103名ほどがんになっている子どもも正式に出ています。これから5年6年7年というふうになると急激に出てくるような状況になると思います。で、今我々年配の方はある程度はそのリスクを背負いながらも生きていかざるを得ない状態ですが、子供それから孫たちを守ってくれるのは誰ですか。我々ですよね。せめて地域全体が子供たちが住んでも安全な放射能の値までは子供孫たちを戻すということは考えられませんので、地域の方も誰一人賛成、会場に賛成という方はおりません。全てそういうことを考えて反対しているわけですから、今後とも国に対して強く要望していきたいというふうに思っています。